こんにちは、レイト開発の K です。今回の動画は WPL ジャパンブラシモーター用 ESC ドラッグブレーキ機能付きスロースピード強化タイプで、ここですね、30A 大容量対応バージョンのご紹介と、あとはですね、注意点やその注意点に関する対応方法などについてお伝えさせていただく動画となります。ではまず、どんな ESC かという、概要っていう感じですね。概要なんですが、すでに9ヶ月か10ヶ月ぐらい前ですかね、以前から販売させていただいている、それもうここにあるんですけど、もうずっと前からあるやつですね。こちらのブラシモーター用 ESC の、通常のというか、ドラッグブレーキ機能付きスロースピード強化タイプっていうものがありますと。で、今回ご紹介させていただくのが、こっちですね。こっちのブラシモーター用 ESC。ちょっとさっきと繰り返しになりますけど、ずっと一緒なんですよ。ずっと同じ名前で、ブラシモーター用 ESC ドラッグブレーキ機能付きスロースピード強化タイプ。で、最後だけこれが付いてる、30A 大容量対応バージョンという、ESC ですと。で、名前ももうほとんど一緒で、最後に 30A 大容量対応バージョンっていうのが付いてるか付いてないかっていう、違いだけですよね。名前も似てるんですけど、実際機能的にも似ていて、ざっくり言ってしまうと、これまでのこのドラッグブレーキ付き ESC、これをよりハイパワーな、消費電流の大きなモーターにも対応できますよというふうに強化した ESC ということになります。ちなみに数値で言うと、以前からあるこちらのドラッグブレーキ付き ESC、通常のというかですね、普通のドラッグブレーキ付き ESC が、最大 16A まで対応という、スペックというか仕様になってます。で、今回ご紹介させていただくのが 30A まで対応という形になります。というわけでですね、まず、そもそも、ESC って何ですかとか、あとはドラッグブレーキって何ですかっていうような、基本的な点といいますか、そういったところに関しては、前からですね、販売させていただいている、こっちの普通のドラッグブレーキ付き ESC と、これとですね、今回ご紹介させていただくものと、基本的な点に関しては一緒なので、そういったところはですね、概要欄に以前のこっちの紹介の動画を貼っておきますので、よければですね、そちらで詳しくご紹介させていただいてますので、そちらも合わせてご覧いただければと思います。で、今回の動画ではあくまでも、この今までのやつと、この 16A の方ですね。で、今回新たに販売を開始させていただく、こちらの 30A の ESC の違いですね。違いというところから、お話をさせていただきます。まずスペック表ですね。スペック表を並べてみますね。違いのあるところは赤くしてあります。一番大きな違いとしては、連続電流が 10A と 15A で、最大電流が 16A と 30A で、特に大事なのがこの最大電流なんですけど、モーターに大きな負担がかかる、瞬間的に大電流が必要な時にどこまで対応できるかっていう数値なんですけど、それが、ちょっとざっくり計算ですけど、2倍近くですね、大きな電流に対応できるようになりますと。で、まずこのモーターに大きな負担がかかるときっていうのは、どういう時かっていうとですね、一番よくある状況としては、停車している状態とか、あとは非常に低速な状態から一気にアクセルオンした時ですね。つまり、急加速ですね。急加速をしたような時っていうのは、モーターに瞬間的にですけど、かなりの負荷がかかって、電流をですね、すごく欲しがるんですよ。電気くれ、電気くれっていう、状態ですね。もうパワーがいるから。で、そのモーターが瞬間的に電流くれってなった時に、それに応えられるかどうかっていうのが、この最大電流ということですね。じゃあ具体的にモーター側から最大でどれぐらいの電流が要求されるのかっていうのは、これはもうモーター側のスペックというか仕様によるということになってきます。なので、この辺はもうご存知の方も多いと思うんですけど、ESC とかモーターを選ぶときっていうのは、それぞれの仕様を確認して組み合わせないと
いけないですよね。モーターの方は特にカスタムモーターみたいな、なんか標準モーターよりもすごいパワーもあって速いですよみたいな、そういうモーターはだいたいモーターの仕様というかスペックのところに最大電流何々アンペアみたいに何かしらの表記があると思いますので、 ESC が対応できる最大電流の数字がありますよね。その数字に対してモーター側の最大電流、最大消費電流最大消費電流が収まっているかっていうのを確認する必要がありますと。で、ちょっと話それちゃうんですが、ちょっとそれだけではない部分も実はありまして、意外とこれも大事なところなのでお伝えしておくと、マシンもちゃんと組んであって、なんか変なところですごい駆動ロスがありましたみたいな状態になっていないかっていうのも結構大事です。そうしないと、例えばただでさえすごい電流を消費するハイパーモーターみたいな、そういうのをつけていて、さらに大きな駆動ロス、抵抗ですね。どこかの回転がすごく重いみたいな、そんなような状態の車だったとすると、異常に電流を食ってしまうような状態になってしまって、ESC とモーターの組み合わせですね。組み合わせしっかり確認して大丈夫なはずなのに、なんかすぐに ESC のセーフティー回路、安全回路が働いて電源が落ちてしまうみたいなこともありますので、その点もですね、ご注意いただければと思います。はい、以上がですね、電流の部分、電流の数値が違うよねっていうところの説明でした。あと違うのは、PWM 周波数。なんか多分聞き慣れない人も多いと思うんですけど、ここが違いますよね。でここはちょっと正直ですね、詳しくやるとかなり長くて難しい話になってしまうっていうのと、諸説あるみたいな、正直僕もですね、これが正しいですみたいなのも、こう言い切るみたいなのちょっと難しい、なんていうんですかね、結構こう難しいんですよ。で、簡単に一般的に言われていることをお伝えさせていただくような形でちょっと、お話しさせていただくんですけど、この数値が高いほどですね、スロットルのアクセルですよね。アクセルのスロットルの微妙な操作がですね、よりこう精密に反映されるっていう感じですね。で、スロットルのカーブにこう解像感が増すっていう感じになるんですけど、ちょっとこれもですね、なかなか説明が難しくて、本当に微妙な操作もしっかり反映されるっていうような感じです。で、その代わり、若干ですけど、パンチが弱くなるっていうデメリットがあるっていうふうには言われてるんですけど、僕は正直あんまり感じないです。で、ただそれもですね、モーターの回転数が低いときは PWM 周波数、これがですね、高い方がトルクが出て、で、モーターの回転数が、低いとき、ごめんなさい、モーターの回転数が高いときか。高いときは逆に、この周波数が低い方がトルクが出るみたいな話もあったですね。すでにもうかなりややこしくなってきちゃってますが、とにかく、これは個人的な意見っていうようなレベルになってしまうんですけど、RC カーの、さらにクローラージャンルにおいては、より精密な操作、要はアクセルワークですね。これがしやすくなる方がいいと思いますので、この PWM 周波数に関しては高めの方が向いてるんじゃないかなとは思います。ただですね、この実際の体感、これ正直映像で見てもわかんないレベルなんで、じゃあ体感はっていうと実際に操作してみた感じですね。当然アクセルワークはこう微細なこう微妙な操作にもですね、よく反応してくれているなっていうのは感じるかなっていう感じ。でもこれ多分ウッド社長みたいにちょっと鈍感な人だと何が違うんですかみたいな人も正直多いと思います。なので、それぐらいの違いっていう感じですよね。で、トルク感、こっちのももしかしたら結構感じるかもしれないですけど、トルクについても、操作のその解像感がある分ですね、トルク感も、これもちょっと説明難しいんですけど、なんか一般的にトルクちょっと落ちるみたいに言われることが多いんですけど、この周波数が高くなると。なんですけど、トルク感もですね、なんかその微妙な操作でしっかり反応してくれる分、
なんかトルク感もアップしてるように、僕はですね、なんか体感します。体感ですよ。体感なんですけど。はい。まあ、ちょっとそんな感じで、ここもですね、正直500と1000で、何かすごく違うかっていうと、そんなになんか目隠しじゃないか。なんていうんですか？ワインの飲み比べじゃないですけど、こうどっちがどっちって言われずに操作して、分かる人が何人いるのかなっていうぐらいの違いだと思います。はい。で、ちょっとこの話はこの辺にして、次いきますね。あとある違いっていうのが、あとヒートプロテクトか。このヒートプロテクトが100度と140度っていう違いがありますが、これもですね、正直あまり気にしなくてもいい部分かなと思います。なんか、あれ100って今回の大容量な ESC の方が低いじゃんって思うかもしれないんですけど、容量が大きい分ですね、余裕がありますので、実際に同じような条件でこう使った時に発熱のしやすさっていう点でも、容量が大きい方が有利、発熱 しにくいっていうことですね。まあ、そういうところがそもそも違いますし、正常に組み立てたマシンで、まあ、WPL のような車体で、正常に組み立てたマシンで、普通に遊んでる分にはですね、もう到達しない温度なんですよ。この100度だとか140度っていうのが。なので、まあ、この100だろうが140だろうが、このヒートプロテクトが働いて、ESC の電源がこう落ちましたっていう時点でですね、もうむしろマシンのどこかにこう大きな駆動ロスがあるとか、タイヤに何かこう絡まって引っかかっちゃってるとか、何かそういう特別な原因があるっていうような感じになりますので、まあここはそんなに気にしなくても大丈夫です。なんか普通にちゃんと組み立ててあるマシンで、普通に遊んでる分には、この温度が高くなって止まっちゃったみたいなのも到底起こらないことなので、まあそんなに気にしなくても大丈夫ですと。はい、あとサイズですね。サイズ違うんですけど、もうこれはですね、書いてある通りですとしか言えないんですけど、ちょっとこう見ていただくと、こっちが30アンペアの方ですね。こっちが16アンペアの方なんですけど、ちょっと長いです。30アンペアの方が。で、ちょっと細いです。なので、一長一短みたいな感じなんですけど、全体的に言うと、やっぱりこの大容量の30アンペアの方が、ちょっと大きいですね。やっぱり長いんで、圧倒的に長いんで、こんな感じで。なので、いわゆるメカ積み、メカをいろいろマシンに乗せていくって言った時に、その取り回しというか配置に関しては、もともとあるこの16アンペア、こっちの方がしやすいかなっていう感じです。はい。というわけで、以上が違いのお話でしたが、ここからですね、この30アンペアに対応したドラッグブレーキ付き ESC、こちらの注意点と、その注意点に関する対応方法についてお話をさせていただきます。まず注意点なんですが、この ESC ですね、16A の ESC と、同じようにドラッグブレーキ機能のオンオフができる仕様になってるんですが、そのスイッチがですね、これ今もうそのままの状態なんですけど、ここにシュリンクって言って、なんかビニールみたいな、これ覆われてますよね。で、そのオンオフのスイッチがですね、ここに入っちゃってるんですよ。こんな風に。で、こんな風になっちゃってると、後でやりますけど、このオンオフスイッチっていうのが、ジャンパーピンって言って、これちょっと見ないとわかんないか。ですね。これ実際にもう搭載してある、車体に搭載してある状態なんですけど、これはもう、そのビニール邪魔なんで剥いちゃってるんですけど、これを後でやるんですけど、これがですね、抜き差しするために、これ、抜くんですよ、ザクッと。ちょっと抜いてみますか。こうやって。で、これ、抜いて、ピンが3本あるんで、差し替えることで、ドラッグブレーキ機能のオンオフができるんですけど、もうわかりますよね、これ。こんな風にしてあったら、抜き差しできないじゃんっていう。これがですね、注意点です。
で、これ多分基板のレイアウト上ですね、もうこうなっちゃってるっていうところはあると思うんですけど、うちとしてはせめてこのスイッチの、このスイッチをですね、オンの状態、つまりドラッグブレーキ機能がオンの状態、多分そのオンで使う人がほとんどだと思いますので、このスイッチがオンの状態で出荷してくださいと。そういう希望をですね、本家 WPL さんにお伝え、一応希望としてですね、お伝えしたんですけど、なんと実際にはですね、ここのジャンパーピンの位置がですね、オンオフの位置がですね、なんとランダムになっちゃったんですよ。これ実はうちの方から本家 WPL さんの方にドラッグブレーキ機能付きの元々の16アンペアのやつですね。その ESC をもっと大容量のものを作ってくれないかっていう、お願いをして、結構無理を言ってですね、価格もですね、かなり抑えて作ってもらったっていう、そういった経緯もありまして、結構リアルなお話になっちゃうんですけど、多分 WPL さんの方でも、もう生産ライン的なところで、このジャンパーピンをどっちに刺すみたいな、そういうところまではですね、ちょっと制御できなかっただろうなっていうふうに思います。ということで、もしご購入いただいた際にはですね、ちょっとお手数なんですが、お手元に届いたら、まずこのスイッチの位置をですね、確認していただいて、自分が使いたい状態になっているか、オンなのかオフなのかっていうのを、確認してください。もちろん商品ページにも、そのオンがどっち、オフがどっちっていうのはしっかり、掲載しておきますし、この動画でもですね、後でそこは説明しますので、それを参考にしながら、オンかオフかっていうのを確認していただいて、もしですね、残念ながら自分が希望する位置になかった場合は、ご自身でこのシュリンクをですね、向いてもらって、で、ジャンパーピンの位置を変更していただくというご対応をですね、お願いしますという形になります。はい。というわけで、以上があらかじめご了承くださいという注意点ですね。で、ここからが、その対応方法ということで、シュリンクの向き方について実際に、やってみますので、参考にしていただければと思います。やることは全然簡単ですし、より丁寧にやりたいなという方は、もちろん、ご自身でですね、工夫してやっていただければと思うんですが、誰でもできるかなというやり方としては、結局ここが埋まっちゃってて、ピンを抜こうにも抜けないよっていう状態なので、ハサミですね。ハサミで、もちろんこれ、車体につけてなくて、通電もしてない状態で必ずやってくださいね。で、ここにですね、こんな感じで、ハサミの刃を入れちゃって、慎重にやってくださいね。壊してしまうといけないんで。こうですね。こんな感じで切れ目入れて、あとはこれがこっちに行けばいいんで、この辺に刃を入れてもらって、こんな感じ。そうすると、この辺ちょっとちょっと破る感じで広げられると思うんで、こんな感じ。で、あとはここ、切っちゃってください。こんな感じで。で、ちょっと気になるところがあれば、ちょっと微調整というか、少し整えてあげて、そうすると、こんな感じでここが露出しますので、これで、ここを抜いてもらって、これが今、この個体はオフでした。オフで出荷されてたってことですね。なので、オフじゃなくてオンで使いたいよと。そういう人多いと思うんですけど、オンにしたいよっていう場合は、これを一回抜いて、これ、表裏はないので、とにかく引っこ抜いて、こっち側に刺すだけです。左寄りって言えばいいですかね。ピンが3つあって、さっきまでこれとこれが繋がってたんですよ。ジャンパーピンってやつで。で、一回抜いて、こっちにしたって感じ。これ分かりにくいか。こうですね。この向きだと。この基板の向きだと、さっきまで、ここに刺さってたんですよ、こうやって。それを抜いて、こっちに刺したっていう感じですね。これ、ちゃんと、商品ページの方にも、その写真ですね、載せておくので、それを確認しながら、ざっくり言ってしまうと、この3つのピン
基板の内側に寄ってたらオフ、基板の外側でつなげたらオンっていう感じです。これ載せておきますので、それ見てですね、確認して、オンかオフか、自分の、設定したい方に、もしなってたらいいんですけどね、そのまま使っていただければ。なってなかったら、こんな感じで、シュリンクを向いて、付け替えて、で、使ってくださいという形でお願いいたしますと。あとはですね、これちょっと電子工作みたいなの詳しい方だったらできちゃうと思うんですけど、これ、もし、需要っていうかご要望っていうかあれば、またそれはそれで動画にしますけど、なので、よければ、コメント欄からご希望いただければと思うんですけど、ちょっと今回口頭で簡単に説明しておくと、ここをですね、ここにピンが3つ来てますので、ここに、本当にこのタイプのスイッチ、3極っていうんですかね、この、もともと車体に使うオンオフのこれスイッチですけど、これの、こういう汎用のスイッチって大体3つ来てるんですよ。でこれは2つしか使ってないですけど、これをですね、この3ピンに対して、このスイッチを別で、つけると、リード線もちろん使ってつけると、このスイッチでドラッグブレーキの機能をオンオフする、手軽にですね、オンオフにするということもできたりしますので、よければそういうこともしていただいてもいいのかなと。もちろん自己責任でやってくださいっていうお話にはなってしまうんですけど、一応そういう方法もあります。あとはですね、このシュリンクせっかくされてるのに向いちゃってなんか嫌だなっていう人は、これも自己責任でやっていただく形になっちゃうんですけど、シュリンクって普通に電子工作パーツみたいなの売ってるお店で売ってるんですよ。ぶっといやつが。で、その太い、これを十分入れられるやつをですね、買って、で、シュリンクを自分でし直すっていうのも全然できますので、気になる方はそれで対応していただいてもいいのかなと。で、あとこのシュリンク取っちゃって防水大丈夫なのっていう心配があるかもしれないんですけど、正直これもともと防水機能はないですっていうものなので、一応シュリンクして、ホコリがついちゃったり水がついちゃったりっていうのを、ちょっと防ぐような形にはなってますけど、もう見ての通り、このシュリンクのここから水なんていくらでも入っちゃうんで、防水性能、防水機能っていうのはもともとないんですね。なので、ちょっとここ、ピンを抜き差しするために破っちゃったとしても、そこに関してもそんなに変わらない部分にはなるかなと思いますので、その点ですね、あらかじめご了承いただいた上で、もしこの商品ですね、お選びいただける方は、そこをあらかじめご了承いただいた上でお選びくださいということでお願いいたします。はい。というわけで今回の動画ですね、もう本当に画面がある意味がないぐらいもう喋ってただけでちょっとつまんない動画になっちゃったかなと思うんですけど、そもそも最初の方に出てきたこの以前からある 16A の ESC、こっちの動画の方は結構もう見ていただいている方もいらっしゃるかもしれないですけど、実際に車体動かしてですね、ドラッグブレーキの効果とか機能とかっていうのをしっかり説明している動画もありますので、よければですね、そちらも見ていただいて、で、あと、冒頭でもお伝えした通り、そもそもESC の乗せ替えってどうするのっていうところ、そういったことに関する動画もですね、すでにありますので、それも概要欄に貼っておきますので、そちらもですね、よければ、見ていただければと思います。はい。では、今回の動画ですね、以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。